円安恐怖症が市場で後退した日本企業による7月期から9月期までの業績発表が進み、円安で儲ける構図が浮かび上がったからだ。企業は続々と2023年3月期の業績見通しを上方修正している。10月に入って先週末までに業績予想を発表した主要企業のうち、上方修正した企業が 32% と下方修正の 17% を大きく上回った。円安の追い風を受けやすい製造業に限ると上振れは 36% に及ぶ。円安は企業が外貨建てで稼いだ収入をかさ上げする。例えばソニーグループ、為替変動の影響を除けば7月期から9月期までの売上高は前年同期比値 % しか伸びていないが、実際は 16% の増収決算だった。日本株を持つ外国人投資家にとって円安は保有資産が目減りする逆風だ。ところが国内にいて給料や代金を円でもらう社員や取引先にとっては追い風になる。日本企業にはどれぐらい円安差益が入るのか。野村証券によると、1円の円安ドル高で自動車や化学など主要企業の経常利益は 0.3% 上振れる。主要19業種のうち円安で収益が下方に振れるのは、エネルギーを輸入に頼る電力などの交易と小売だけだ。21年度の日本の上場企業の経常利益は合計71兆円。1円の円安で2000億円強膨らむ。4月から9月の平均で比べると、対ドルの円相場は1年で24円下げた。上場する日本株式会社には年間で5兆円規模の利益が転がり込む。株式市場が期待するのは、企業がこの5兆円ファンドを成長、特に日本企業の弱点である生産性を高めるためにデジタルなどの情報化投資に使うことだ。市場には苦い記憶がある。円相場が11年の1ドルイコール70円台からアベノミクスを経て15年の120円台まで下がった4年間で、日本企業が円安差益を活用できずに外国企業との競争力の差が開いた一件だ。日本企業は利益を投資より貯蓄に多く回す傾向が続いている。11年と15年で比べると、民間設備投資も情報化投資もそれぞれ 16% の伸びにとどまった。同じ4年間で米国は設備投資が 29%、 情報化投資は 34% も増えている。1990年頃には設備投資に占める情報化投資の割合は日米が肩を並べていた。今や日本の 18% に対して米国は 48% に及ぶ。米巨大と情報技術企業の GAFAM やテスラの成長はその結果でもある。市場の圧力もあった。生産性が全てとは限らないが、長期的にはほぼ全てだ。米著名経済学者ポール・クルーグマン氏による、かつての金言は今もウォール街で語り継がれる。今度こそ潮目を変える機会にすべきだ。2011年から15年の失った4年にアニマルスピリッツを発揮した企業もあった。円安などで増えた収益を何に投資していくかが重要だ。14年海外売上高比率が8割に達し、円安の追い風を受ける小松の大橋徹二社長、当時はこう発言している。石川県小松市の主力工場に老朽化した棟に代わる最新鋭の施設を立ち上げたばかりだった。生産性は高まり、電力の購入を 90% 以上も削減した。円安を機会にした点では
ダイキン工業も同じだ。14年、日本向け家庭用エアコンの一部の生産を中国から滋賀の工場に移した。円安で日本に輸入する製品価格が膨らんでいた。消費者の近くで生産して、商品を届けるまでの時間を短縮するという本来の戦略を実行する好機だと判断した。同じ兆しは今回もある。トヨタ自動車は23年3月期、円安が営業利益を1兆円強押し上げると見込む。一方で、仕入れ先からの購入価格の引き上げなどに1兆6500億円を使う。資材や電気代の高騰、円安による輸入コストの上昇で、経営に苦しむ国内サプライチェーン、供給網の強靭化を進めようとしている。視点を国全体の成長に広げよう。浮上する課題は、賃上げによるデフレ脱却だ。ファーストペンギンになれる。ものづくりに詳しい経営学者、藤本貴弘総代教授は強調する。勇気を出して、群れに背を向け、海に飛び込む最初の一匹が、ファーストペンギンだ。円安の追い風を受けて、賃上げに踏み切れば、人材を奪われないために、他社も追随する。日本に蔓延する様子見が、好循環に変わる。と期待する。賃上げについていけない企業も出るだろう。だが地方銀行のトップは本音を漏らす。新陳代謝のきっかけだ。金融緩和で増殖したゾンビ企業は再編に飲まれ、経済は底上げする。一時的に再建は不良化しても、景気に活力があった方が融資は長期的に伸びる。政府はリスキリング学び直しなど、環境づくりが待ったなしだ。ニコンは後に、ファーストペンギンだったと呼ばれるかもしれない。10月、専門的な技能を持つ人材や管理職780人の年収を最大2割も引き上げた。来春に入社する社員の初任給も引き上げる。10日に発表する7月期から9月期までの業績で明らかになるだろうが、同社は小松と同じく海外売上高比率が 80% を超え、円安で利益が膨らむ代表的な日本企業でもある。円安再起があまり話題にならなかったのは、円安による輸入物価の上昇などで苦しむ人も多い中、追い風を受ける企業が声を潜めていたからだ。そんな解説も取り沙汰される。メリットを生かし還元するのはステークホルダーに対する経営責任だ。それが嫌で口をつぐむのなら、失った4年を繰り返すだけだ。ニュースの言葉は以上です。本日もご視聴いただき誠にありがとうございます。ご視聴者様にとって本日が良い一日となることと、ご紹介した内容がご視聴者様のお役に立てれば幸いです。毎日更新をしております。よろしければチャンネル登録をよろしくお願いいたします。